ホームに戻ったらいきなりイベントが、なんだい？何のイベントだ？プラスプラス。どうした？急にそんな甘い声でマスターって言われたら。あの、この間話したことを覚えていますか？わかりません。何でしょう？ずっと一緒？ですが、理想の関係の話です。ほう、なるほど。あれから考えたんですが、私、マスターと理想の関係を目指してみたいのです。そんな話あったな、そういえば。なんかだいぶ昔聞いた記憶がある。あ、今はもうマスターとアファシスの関係がそれぞれ違ってることは分かってますよ。正解なんてどこにもないってことも。そんな話だったな、そういえば。あの時も言いましたけど、マスターは最初は本当のニュービーだったのに、すごく努力してどんどん強くなって、いつの間にかもう50あるからね、レベルが。びっくりだよ。優しいところとか楽しいところとか変わってない部分もあるけど、マスターがここに来て変わったところもやっぱりたくさんあると思うのです。そうかな、俺はなんか変わったんかな。そういうのは成長っていうのかなって思ったら。成長っていうのもあれば劣化してるっていうのもあるかもしれないけど、今回はいいように捉えとこう。私も一緒に成長したくなりました。一緒に成長していこう。マスター、私マスターのことが大好きです。ほっと、いきなり告白された。そうかそうか、俺も大好きだ。好きだよ。俺もとか言うよりね、ちゃんと自分も好きだよっていう言葉で合わせた方がいいんですよ。好きだよって言われて、俺もとか私もじゃなくて、好きだよって返すのがいいと思うよ。マスター、私嬉しいのです。なんでこれ急に恋愛ゲームになってんだろう。さっきも幸せだったのに、それよりも上があったなんて。そんな動きしたっけ、今までしてたっけ。急に動いた。マスター、これからも頑張りましょうね。変わらないこと、変わること、どちらも一緒に。そう、一緒に、一緒にいることでね、お互いの違いを見つけ合って、お互いを認めて仲良くもやっていくもんさ。いきなり最初から 100% 合致するっていう人はいないからね。一緒にいることでちょっとずつ喧嘩もあれど仲良くなっていくんだよ。私たちの理想を目指して。そうそう、最初から 100% 理想通りっていう人は絶対いないからね。最初は 10% かもしれないけど、ちょっとずつ一緒にいれば、我慢せずにね、お互いこうしたい、ああしたいって言いながら、お互い認め合って、そこは許せないっていうところがあっても語り合ってね、ちょっとずつ仲良くなっていくもんですわ。そこが理想ですよ。もう終わりかよ。おい、俺が無駄にか、無駄ではないけど語りまくったな。またあった、続きと思ったらいきなり喧嘩したりして、多分好感度が上がったんだろうな、いっぱい。なんでしょう。いや、あなたが吹き出し出してたんでしょ。意味がわからないんだけど、意味がわからないんだけど、デートがしたいなんて俺一度も思ってないけど。急に恋愛ゲームが始まった。興味ありますか？もちろんさ。数時間経ったのか。マスター、マスター、どうしたのですか？どこか辛いところがあるのですか？倒れたの？え、単に眠くなっただけですか？はあ、安心したのです。ああ、いっぱい動いた後はね、やっぱり疲れて眠くなるよね。何の話だ。マスターが突然ここに倒れたのでびっくりしたのです。なるほど、体を休めたいだけだったのですね。なんか怪しい会話になってるなじゃあ私もマスターの真似をしたいのです。マスター、隣に寝てもいいですか？何これ、何のゲームこれ。いいけど少し恥ずかしいですか？
どうしてなのですか？恥ずかしいという感情は確か。ああ、そうか。そういえばソードアートオンラインには添い寝というイベントがあったはずだ。このゲームにもあるのかな。今までのゲームで俺は一回も添い寝というのをしていないっていうね。インフィニティモーメントだったっけ、フォローフラグメント、ロストソング、フォローリアリゼーション、アクセルワールド VS ソードアートオンライン、すべてにおいて俺は添い寝イベントを全くしていないっていうね。一番やるべきことなのにやってないっていう、これいかにっていう。失敗したことを他人に見られたりした時に感じる感情だったはず。別に今マスターは何も失敗などしていないですよ。何の話？恥ずかしいの話？そうじゃない時も恥ずかしくなることがあるですか？なかなか難しいのです。やっぱり好きな子が横にいるとね、ちょっと恥ずかしくなるもんさ。人間の感情を理解するにはまだまだ時間がかかりそうなのです。そうか。いろいろと考えていたら何やら頭がぼーっとしてきたのです。あ、そうなのです。なんだ？マスター、ここで私も寝てもいいですか？寝転がることではなく睡眠をとるという意味の方です。急に何を言い出してるんだろう。怖いな。はい、すぐにまた元気になってマスターのサポートをするのです。待っていてくださいねマスター。はい、おやすみなさい。寝るだけだ。あれ、へへへしか言わなかったぞ。これ言わないの？これのセリフはどうした？え、そらそうだよな。新しい画像なんてできないもんな。ほう、これが添い寝イベントの。ん？なぜギャラリーのギャの字もないのか？そんなことあるかい。ギャラリー。これムービーだな。ギャラリーなんてなかったんや。ギャラリーなんてなかったんや。そして戻るとなぜかね。入り口まで戻されている。不思議のアッコちゃんですよ。しかもロードが長いんだよ、このギャラリーの後のロード。リロードの速度がどう。そんな中途半端な添い寝イベントするんだったらしなくていいよ。ところでこれ今何の何のイベントの途中だったっけ。どこに行くんだったっけ。忘れた。他のキャラクターとの添い寝イベントあるのかな。だって俺結構リズベットとフィギュアは一緒にいるからな。ここまでクリアしたら添い寝イベントとか出るのかな。でも俺別に添い寝イベント見たいわけじゃないからな。添い寝する必要を、いや俺シノさんの好感度なんて一度も上げてないはずだ。あ、違うわ、あれだ。シュピューゲルだったっけ。ログインしてたのね。忘れたわ。どう、ちゃんと稼げてるかしら。あんなストーカーやろ、知らん。私はほどほどというところ。上が見えている気はするけれど、もう一つ届かない感じよ。今武器ランクがね、4、最高は今4なんだけど、まともな4の武器が出ないんだよな。お互い頑張りましょう。努力していればいつかね。そうそう、サブマシンガンとスナイパーライフルが欲しいんですよ。ロケットランチャーより、いやグレネードよりスナイパーライフルを使いたいんだけど、まともなスナイパーが出ないんですわ。まともなサブマシンガンもそろそろ出てほしい。いやーシノン、ここにいたんだね。シュピーゲルとか、シュピューとか言ってたからおかしくない。シュピーゲルだな。シュピーゲル。ああ、ボクサー。伝えたいことがあって探していたんだよ。見つかってよかった。なんかまた変なこと言うの。そう。用事ならメールをくれればよかったのに。
せっかくだし直接会って話したかったんだ。教室の姿じゃない GGO のシノンを見たくてさ。なんかもう喋り方が怖いな。でもここで学校のことを話に出すのはやめてよ。こんだけリアルのこと言うのやめてくれって言ってるのに言うんだから、もう縁切ればいいじゃないかって毎回思うんだけどな。おっと、そうだね、ごめん。毎回浅田さん浅田さん言ってるからな。うん、それで伝えたいことって。そうだった、聞いてよシノン、もしかしたら最強の狙撃銃が手に入るかもしれない。ヘカート2だったっけ、あれ最強じゃないの、知らない。どういうこと。レア狙撃銃をドロップするやつが現れたってこと。ダンジョンにそういうボスが出るようになったっていう話なんだ。というふうに嘘をついて連れていく気か。拳銃だの短期間銃だのをドロップするボスは今までもいたけど、今回は狙撃銃の番じゃないかって。ちょうど俺欲しいって思ってたから俺も行こう。多分まだほとんどの人は知らないはずだよ。よし行くぜ。今までの例から言ってこういうボスはポップ数に限りがあると思う。ドロップ率だって高くはないだろうし、早めに行動するほど有利になる。だから急いだ方がいいよ。ほらこれダンジョンの座標。うわあ、そこに呼び出す気か。 ありがとう。でもいいの。もちろんさ、だって僕はシノンに GGO 最強のプレイヤーになってほしいんだから。まあ無理かな。強力な武器があればシノン一人でどんな敵にも対処できる。でもスナイパー一人じゃ厳しいと思う。そうすればわざわざ仲間に頼ることも合わせることもない。本当のシノンが戻ってくるんだ。本当のシノンって何だろうな。本当は僕も一緒に行きたいんだけど、この後兄さんと大事な約束があってね。じゃあ俺が行こう。俺が行こうって言ったら切れるんだろこいつきっと。ついていけないのは残念だけど、シノンが銃を取り逃すよりはいい。それじゃあ頑張ってね。応援してるよ。怖っ。行っちゃったわ。シノンしか見えてない感じだったね。どうかしら。別にそんなこともないと思うのだけど。確かにシノンも見えてないよな。別のシノンが見えてるんだよ。まあいいわ。それより今はこの情報よね。理想のシノンだけは見えてるんだよな。さっき言ってたのと一緒だ。理想の人間なんていないんだ。出会ってちょっとずつちょっとずつ話し合って認め合って仲良くなって理想に近づいていくっていうもんさ。強力な狙撃銃、正直すごく興味あるわ。たとえ推測に過ぎない話だとしても、私は強くなりたい。早めに行動するほど有利になるっていうのは彼の言う通りだと思う。めっちゃそれ操られてるというか踊らされてるというか。ほとんどの人が知らない、何人かは知っているってことだわ。すぐにでもこの座標に向かわないと。で行ったら待っていたよって。あ、虫のいいお願いなのは分かっているけど、手伝ってもらえないかしら。ちょっとキリト君呼ぼうか。キリト君、キリト君ね。もし本当に狙撃銃がドロップしたら、あなたにそれを渡すことはできないわ。でも埋め合わせはするから。ちょっとキリト君も呼んでいいかな。キリト君がいないと怖いんだ、不安なんだ。ここね、早いな、瞬間移動かよ。が正しければこの部屋のはずよ。待っていたよシノン。いるわ。マジでいたのか。大きい。それにあの名前、間違いない。こいつがシュピーゲルが言っていたボスだわ。マジか。シュピーゲルごめん。そんな、なんだったっけ、なんていうことだ。疑ってごめんなさい。シュピーゲルを疑ってごめんなさい。動かない。まだ感知範囲の外なのかしら。ああ、それでペコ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 弱点打ち続けて取ったやつ。それならちょっと試してみましょうか。遮蔽を取って狙撃してみる。ここでいいかしら。ごめんなさい、しばらく静かにしていてね。聞いていないわけではないわね。少しは通る。でもこれは簡単に勝てるような相手じゃないわ。
そもそも勝ち目があるのかどうか。これあれあれか、はめ殺すやつか。一旦撤退。通るな、倒せるよ。今すぐ倒して取るんだ。ここで戻ったら何をしにここまで来たのかわからない。私だけじゃない、あなたもいるなら勝機は五分。え、なんで俺が前に行かないといけないの。狙撃しようよ、狙撃ではめようよ。半分もあれば十分だわね。え、あいつは強敵よ。それでも一緒に戦ってくれる。そんな言い方されたら戦うしかないじゃないか。いいとも。ありがとう。私はここから狙撃に徹するわ。一番得意なことだから。あなたも自分の戦い方をして。お互いに力を合わせていきましょう。敵の攻撃が偏っちゃうかもしれないけど、ちゃんと支援するわ。ここで一人でおとりになると。もちろん本当に危なくなったら下がってよ。勇気と万有は違うんだから。よし、始めましょうか。からの一瞬で倒した。頑張りましょう戦友。からの一瞬で倒した。戦わないよね、戦わないよね。一瞬で倒すよね。倒してよ、倒してよ。やだよ、戦いたくない。俺は戦いたくないんだ。まあさすがに戦わないよね。マジかよ、マジかよ。回復アイテム持ってねえぞ。おお、ビーム撃ってっきょ。レベル50、遅いとか言われたぞ。ボーン、これ無理じゃね。なんかめっちゃ吹っ飛んだ人いるよ。大丈夫それ。問答無用で走ってくるぞ。これ回復アイテムないからね。いやー無理やんこれ。つまりこう、こういう戦い方をするしかないようだな。あさっての方向に逃げてたぞ。何をしてるんだ、何がしたいんだ。こういう戦い方をするしかないようだな。しのぶさん、狙撃するぞって言いながら狙撃してないよね。何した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 、やめてやめて。なんかダメージ通り過ぎじゃね、これめっちゃ弱いやん。いって、なんでやねん、なんでやねん、ふざけるな。そんなビームなんか効かないですけど。シノさん死ぬ、死んだ。シノさんそのとこで死なれても困るんですけど。死ぬ。お、レーザーちょうど。やべえ。おお、怖いの怖いの。あれまた死んでる、死んじゃないか、大丈夫か。ほいほい。何してんだ。ああ来た。まあ大丈夫でしょ。ただのアホやないか。どこにビーム打っちゃうの。あ、ピョった。やべやべ。あ、こけてるこけてる。
やべえ。どこ行った？大丈夫か？わあ、やべえやべえ。死ぬかと思った死ぬかと思った死ぬかと。終わった終わった。おや？スー。リローディング。いや動いてないやん、あなた1秒も動いてないよ1秒も動いてないよ。倒した？すぅ、あ倒せた。ナイスファイト。ありがとう。出たんかな。まだちょっと頭が切り替わらないけど本当に勝ったね。これを一人で倒したんだよな、原作は。すごいな。そうだ、ボスのドロップ確認しないと。あ、これはアンチマテリアルライフルティアマト。何それ。すごい威力と射程。その分重量も要求ストリングス値も莫大か。確かにこれは最高レベルの狙撃銃ね。すごいな、一発で出たんすか。そうですか、ラッキーだったね。じゃあおめでとうだよ。ここはおめでとうだ。ラッキーじゃない、おめでとうだ、うん、あなたのリアルラックにあやかれたのかも、ね、いやそれだったら俺にもくれよ。ドロップアイテム2人で分配しようぜ。2つって言うぜ、2つ。なんで1人にしか出ないんだ。あ、ラストアタックボーナスかな。1人ずつ出てくれたらよかったのにね。残念。改めて言うのもちょっとあれなんだけど、ありがとう。こうして無事に勝てたのはあなたのおかげよ。2つドロップしたらよかったのにね。残念。私だけだったら攻撃力も耐久力も足りなかった。そもそも挑んだかも怪しいわ。いやいや、あなた挑んで確か原作では取ってたはずだよ。あなたが仲間がいたからこうして戦えたんだと思う。シュピーゲルさんかわいそうに。一人でもできてたよ。買いかぶりよ、そんなの。評価してもらって悪い気はしないけれど、そもそも足りないって思ったからここに来たのだし。よかったね。そう、足りなかった。でもこれでこのティアマトで強くなれたなら、シュピーゲルは強くなれば仲間に頼ることもないなんて言っていたけど、私はそうは思わない。そうそう、やっぱりね、強くなっても一緒にいたいもんさ。仲間は仲間、頼ったり頼られたり、それは強さとは関係ないことだわ。つまり仲間がいるとね、もっと強さが上がるからね。足し算じゃなくて掛け算になるんだよな。強くなるのは仲間から離れるためじゃなくて、仲間に報いるため。私は今までみんなにたくさん支えてもらったから、今度は私がみんなを支えられるようにって思ったの。お、いいと思う。え？あ、ありがとう。ちょっとらしくなかったかしら。いや、シノンさんはすごく成長してるよ。あのね、誤解しないでほしいのだけど、私にも個人的な目的はあるからね。なんだ？キリト君を口説くことか。頑張りたいこと、克服したいことがあって、そのために強くなりたいっていう部分ももちろんあるわ。そうか。聖人君子なんかじゃないんだから、私は。うん、結構黒いからね。さあ、そろそろ戻りましょう。レア武器を持っているのだし、まだまだ気を抜けないわ。そうか、テレポートできないもんな。多少の遭遇は覚悟して、最短距離を。あ、ああ。どうした？ごめんなさい、私さっきの戦闘でほとんど弾を打ち尽くしていたわ。それで敵に出会ったら負けるぞ。ティアマと思ったら重量限界ギリギリになったし、これの初期装填分しか打てないかも。あ、あのね、私たち仲間よね。そのもう少し頼らせてもらっていいかしら。そんな改まって言わなくても。行きますけど行きますけどね。何を言ってるんだ。
もちろんさ、お礼なんていらないよ。ありがとうという言葉だけで十分さ。ありがとう。この借りは活躍して返すから期待しててね。おう、任すとき。そのありがとうっていう言葉だけで十分さ。そのありがとうって言わない人は俺は二度とも関わりたくないけどね。ありがとうという言葉は大事ですよ。ごめんなさいっていう言葉もね、自分が悪かったらごめんなさい、ありがとうなことをしてくれたらありがとうと言うんだよ。次は誰だ、次は誰から来るんだ、メール。誰からお誘いが来るんだい。Z でいつもなんだったの、セリスカさんね。よし、じゃあ頑張っていきますか。攻略、やっと攻略できんのか。攻略しましょう。誰と行くんだい。なんや、またメール、いつきさんか。うん、僕のことも忘れないでくれよって言いながら一回も誘ってないからね。なんかいるよ、なんかいるよ。そうか、そういえばそうだよね。なんかめっちゃクエストあるやん、めっちゃクエストあるやん。まあホームに戻ろう。